さんこんにちは。本当にピナのためにいろいろやってくれて本当にありがとうございました。昨日の夜は最後に一緒に寝たかったのかな。ずっと俺の横でべったりくっついてずっと寝て、ひとときも離れようとしなくて、今10分ぐらい前かな、静かにピノちゃん一件だけちょっと許せない野郎がいるんで、時田、てめえ行くから待っとけ、この野郎。逃げんなよ、お前。名古屋まで行ってやっから、待っとけ。あんまこういうこと言いたくないんですけど、言っていいことと悪いことがあるんだよ。すいません。今から10分前にピノちゃん永眠しちゃいました。でもやるべきことは全部やれたと思うんで、本当に幸せな猫だったと思います。ピノ、ペッペ、頑張ったな。な、頑張ったな。みんなにありがとうって、いっぱいありがとうって、いっぱいよくしてくれてありがとうって、急すぎんだよお前。なんだよ、一週間前まで何ともなかったじゃんかよ。え？ピーノ、モグより長生きしたけどさ、まだ8歳だろお前。え？早えよ、早えよ。今からちょっと伊丹さん連絡しねえと。僕と伊丹の曲でね、行こうね。伊丹さんの曲で行こう。メンフィスで行こう。ピナ、すいません、本当にちょっと一回切りますけど、ありがとうございました。最後にピノの顔見てやってください。ピノ、頑張ったな。ね、ピピちゃん、頑張った。ねえねえしよう。
伊丹さんがな、ピノのために歌ってくれるって、って言ってたから。ピッペ、ね、伊丹さんの曲で行こう。ね。ピノ。バカ野郎。親子も。喧嘩相手いなくなっちゃったじゃんかよ。過ぎた恋が眠る。お前を生かせた過ちよ風がまた。
いいな、いいな。すいません、本当にありがとうございました。いいな。伊丹さん、ピノのためにメンフィスお願いします。よろしくお願いします。あと連絡しますんで。モグに続いて2回目か。頑張ったな、ピアな。また改めてご報告しますんで、ご報告っていうかしますんで、本当に本当に今回皆さんピノのためにいろいろやってくれて本当にありがとうございました。残念でしたけど、ピノちゃん本日1月23日3時20分ぐらいかな、最後苦しまなかったな、ピノな。昨日一緒に寝れたしな、ずっと一緒に寝たからな。また伊丹さんの曲聴いて思い出のとこ回ろうな。ピノ来たところ一緒に回ろう。